どこに向かってんだ。千葉の海。千葉。ともちゃんなんてさ、ともちゃんなんてさ、昔チャラかったんだからさ、サーフィンとかやってても良さそうなのにね。サーフィン、そう、チャラくないんだよ。まあね、今のともはるを見てると、なんか偽チャラっていうか、なんかわかる？イメージ悪いだろ、偽チャラの方が。なんか明るく頑張るみたいな。無理して頑張ってるみたいな。そうそう、なんか若さと勢いと全然そう。でもサーフィン自体がさ、うん、そのチャラいと思われがちだけどさ、まあね、それはもうサーファーに対しての冒涜だよね。いや別にサーファーでもないし、サーフィンやってもいないのに。でもさ、そのサーファーイコールチャラいってさ、いやでもそのちゃんとサーフィンをやってる人とチャラくてサーフィンをやってる人って、この2つの人種がきっといると思ってるから、うん、私は、うん、そのチャラ線で行ってても良さそう。あ、そうそうだね、うん、なんか何回かみんなで遊びでやったことあるぐらいでしょ、なんかボディーボード。ああ、そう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 、うん、宮崎に行った時とかちょっとやらせてもらったりとかはあるけど、いや、なんかやってたらさ、うん、それはそれでさ、ほら今子供もいてってなったら、うん、あの経験したことあってだったらなんかこう、うん、できることが増えるから楽しいだろうなと思った、うん、今逆にやりたい。だ中学の時とかさ、中学まで遡るの？あの坊主の友春に。そうそう、だからおしゃれに興味を持ち出した頃さ、うんうんうん、どちらかというとそのアメカジとかの方に興味持ったんだけど、うんうん、渋カジとかね、うんうん、そのまあ横にさ、うん、サーファーみたいのもいたのよ。あ、サーファーファッションみたいな、うんうんうん、サーフブランドとか、うん、そっちはその当時はちょっと敬遠してたもんね。ちょっと嫌だなって、そういうのは来たくないなみたいな。だってね、初めて行ったライブ泉谷しげるさんだもんね。いや、ゲリライブですライブじゃないから。蒲田に来たゲリライブ。ああ、そうなんだ、ね、で泉谷しげるさんを生で聞いて、うん、タオル、あの泉谷しげるさんが使ってたタオルをこう投げて取って、うん、すごいよね、すごい運命だよね。で部屋でこう置いてたら、あのお母さんが、うん、選択しちゃってブチ切れ。そうそう、ブチ切れた。それがいつ、中学生。なんで綺麗に住んだよとか、ね、泉谷しげるの汗が染みついたタオルなんで洗うんだよ。まあでもそうだよね、うん、中学生それ。中学かな、多分中3とかかな。それ泉谷しげるさんに言ったんだっけ。言ってない。言ってないんだ。 あったら言いたいんだけど。面白いね。会ったことないな、泉谷しげるさんには。中3の頃だと思う。だから中1ぐらいからファッションに目覚めてるから、うん、そこでサーファーっていうのはちょっとなんかヤンキーが着てるファッションがちょっとサーファーっぽかったの。うちらでいうちょっとギャル王的な感じだよね。そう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 。そう、確かにそうかもね。だから今となってはサーフィンとかやりたいなとは思うけどね、うん、今年やろうよ。え？やりたいの？でもなんか波待ちでもうゲロっちゃいそうだけどいいかな私確かにね。この間だって買い物行った時のさ、ハンガーが揺れてるだけでさあ、ダメだっつってたもんねだってさ、あんな揺れるハンガーにかけてるお店ある？なんかワイヤーみたいなので、もう服こうやって見たら服がこうやって揺れてるからさ、ああ私ダメだどう思ったの？え、なんでって言ってたもんね。え、なんでって思ったけど、俺もなんかこうやって揺れてるから、うん、ちょっとわかる。
わかるんだ、うん、あ、そうなんだ。あれはちょっと船も酔わないじゃん、ともちゃん船も、まあ酔ったことあるよ、うん、うん、でも確かに酔わないね。強いじゃん、うん、釣った魚をすぐ船の上でさばいて寿司を食うみたいなさ、うん、番組で寿司職人の人もさ一緒に乗ってさ、うん、船に、うんうんうん、でカメラマンさんいてディレクターさんいて、うん、釣れる前にみんな酔ってたもんね船の人とともちゃんだけ残ったの。そうそうそう、船長と俺だけ元気だったっていう荒れてたの。ちょっと荒れるぐらいかな、うん、いやだから特殊能力だなって。芸人になるにはもう酔う体じゃいけないみたいな、こう特殊能力なんじゃないかなって思うぐらいさ、うん、まあでも 酔いながら行くもあるんじゃない。いやでもさ、なんかリバースしながらそれをこう編集で笑いに変えてもらったりとかさ、まあね、うん、いやマジでカメラマンさんとかもそれこそプロだなって。もうこんなになってんだけど、うん、ガーッて吐いて吐いてお願いしますとかってやってるし、それの方がプロだよね。酔わないという体を仕上げるよりも、うんうん、酔いながらもちゃんと撮るっていう方が。いやでも辛いよ。辛いと思う。無理だ。めちゃめちゃ酔った時はもう本当にこのまま海に飛び込んだ方が楽なんじゃないかぐらいまで追い込まれた時は、こんな時があって、それはね本当にしんどかったけど、それ経験してからはあんまり酔わないかな。私もこんなになってる時ってそんな乗らないもんね。そうだね、うん、もうだから行った先でそうなっちゃったとか、あ、うん、はあるけど、うん、まあ、その出航する前に風とか強かったら、うん、出ないもんね。出ないからあれなんだけど。だから私はさ本当は釣りとかもさ船で釣りたいなって願望はあるんだよ、めちゃめちゃ。だって釣りといえば船で行ってさ、まあね、海あの船釣り、うん、船から釣るのは楽しいもんね。そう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 、なんかこれぞ釣りって感じじゃん。いや多分危険だと思うよ。何が、私死んじゃう、もう死んでるずっと。だってハンガーで酔うぐらいなんだからそれはマジでやめた方がいいよ。そうなんだよね、この間なんだこの店って思ったもん。すごい。それかもう逆に行き切って船舶の免許取ってもう自分がこうあ運転して、そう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 、確かに車も自分で運転する方が酔わなかったよね。そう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 、するもんね。でもこれでもマシになった。私昔はロケバスの止まってる時のエンジンのこの震えで酔えてたから。でも俺の運転だと酔わないわけじゃん。酔わないね。俺が船舶の免許取って家族で、いやかっこいいね父ちゃんって感じだね子供たちも年取っちゃって大きくなっちゃって、その頃には一緒に乗ってくれないかもしれないし、ね、乗るよあいつらは。あいつらは乗りそうだ。いやでもそうだね、酔うよね確かにね、船はね。無理だな。だからその海で浮き輪でプカプカとか、うん、あのハワイでこうベッドみたいな浮き輪のね、うん、あれに乗ってプカプカとか、うん、すごい憧れるけど、うん、もう酔っちゃうもん。それなら必死にずっと泳いでる方が酔わない。でも本当にその船じゃないけど、うん、あの浜口さんとか黄金伝説でさ、うんうん、こう素潜りとかするじゃん、うん、でそれに参加させてもらってさ、一緒に素潜りとかしたことあるじゃん、うん、でこう潜って上がって潜って上がってってさ、ずっとこう海の中でいるわけじゃん、うん、でまあ、ずっと波を感じながらさ、うん、潜ったりするわけじゃん、うん、その日の夜とか帰ってきた時に、うん、ずっと揺れてるもんね、だからそれで酔っちゃうと思う。酔っちゃうと思う。そうそうそう、無理だ。あ、なんかまだ
海のなんかあの時の感じ残ってるなと思いながら寝る。無理だ。それは酔い止め飲んだらなんかちょっと収まったりするのかな。するんじゃない。酔い止め飲んで潜ってる人もいるんじゃない。船で酔ったことはあるの？え、あるある。だから写真集とかで。どうしてんのそれ。じゃあ写真集の時にそこで撮るために船で行くわけでしょ。だからその時は自分がその船に乗ったことがなくって、うん、そんなね、乗ったことなくって、うん、ヤングジャンプとかなんかの撮影で、うん、石垣島とかを、うん、写真集とかでも石垣島とかを、うん、こうちっちゃい船をさ、うん、チャーターっていうかしてさ、みんなで行くわけ、うん、で無人島に、石垣島じゃない、なんか無人島に行くのよ、うん、で、だから無人島だからその着替える場所もないし、うん、だから船の中でその水着着替えたりとかして、うん、その降りてこいって言われるわけよ、うん、だから走ってる船は大丈夫だったわけ私は、うん、風を感じて、あ、なるほどね、ピューって、うん、あーみたいな、あ、水きれいだみたいな言いながらさ、ルンルンで行ってたらさ、そんなもうこんなんなってところさ、もう着替えるからさ、気持ち悪い気持ち悪い気持ち悪いって言って、もういい、外で着替えるって言って、そうそうなんだよね、こう止まってる時がこう揺れるから、そうだからポイントまで行って、うん、釣りも釣ってる時にこうなるから、そうだからもう走りながら釣れないもんかねだって魚だってさ魚だってさ、泳いでる魚をさ追いかけて食べるわけだからさ、少々の速さだったら揺れない程度のふーん。いや、それはもう網の量でしょ、追い込み量でしょそれはだからあとなんだっけ、屋形船、うん、で、あ、屋形船もね、そう、乗ったことないわけじゃん、屋形船なんて北海道ないし、そんなので、その事務所のなんかで花火大会を屋形船で見せてくれるっていうから、すごいと思って行ったわけで、そしたら全然余裕だったの走ってる時は。でなんかでさ、花火見るポイントに着いたらさ止まるわけじゃん、で周りに船が来るじゃん、それでずっと揺れるわけ。あ、そうだね、周りもこう揺れてるし、そう、自分たちも揺れてるからこう、ね、そうで、周りの船がこう着くたびにこう波がさちょっとこう来て揺れるから、みんな船が止まっちゃえば、そのあんまり波があるところじゃないから平気だったけど、気持ち悪いと思いながら花火見て、帰り天ぷら出て食えるかっつって天ぷらなんか食えるかっつってそうそうそう、ダメだな。ダメだよ、だからサーフィンなんか無理よ、波待ちの時にこうプカプカ浮いてるわけだし、待たない、もうとりあえず次の波に乗るとりあえず待たないと、でもわかんない、もしかしたら酔わないかもしれないから、一回行ってみて酔ったら、うん、私は足のつくところで、慣れるとかって言うもんね。でもね、慣れるかな、何回吐けば慣れる。でもさ、あの時は大丈夫だったじゃん、こう、うん、うちの両親の実家のさ、長崎行った時に、あ、飛び島行った時の船、ね、だからあれ走ってるじゃん。まあね、うん走ってるじゃん。だからさ、私さ電車も酔っちゃうわけ。バスも酔うでしょ。じゃあバスはもう絶対酔うし、だからこう頭をこう絶対こうやってつけてないと酔っちゃうのね、うん、つけてても酔っちゃうけど、だから立って乗るなんかも絶対できないし、で電車も酔うし新幹線も酔うから。新幹線でも酔うの。酔うの。だからその大阪2時間半とかきつい。あ、だから飛行機の方がいいんだ。そう、だから新幹線とか全部もう窓閉めちゃう、もうあの景色がバーって流れてくので酔っちゃうから。そうなの。すごいね。うん、でなんか、あ、今右に曲がってるとか分かるのも気持ち悪いから。そうそうそう、大変だね。で飛行機も羽の上とかになるとさ、羽の上のところの席あるじゃん。あ、横のね。うん、だこうなんかこう曲がってるこの景色が分かっちゃうから、うん、もう
極力そこは撮らないで、撮らないっていうかもはや閉めるか、もう景色なんて見てないよね。へえ。そうなの、すごい弱いの。かわいそうだね。いや、かわい、これだけで人生ちょっと損してるなって思うもんね。だって景色見れないとね。そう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 、そうだね。だからなんかテレビでもさ、ドケバスとかでさ、こうカーテン閉め切ってさ、なんか車内で撮影したりするじゃん。あれはあれで閉めてると閉めてるで今度景色見えなくて、酔っちゃう。で頭つけらんないじゃん、なんか撮影してるとさ。なもうダメ。なんかエンジン切ってる車に乗れないっていう人もいるよね。え、うん、エンジン切ってる、エンジン入ってるじゃなくて、あ、エンジン切ってる、エンジンつけてたままの方がいい。あのエンジンのちょっとブーって揺れがいいってこと？そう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 。え、私あれで酔ってたよ昔は。なんか人によってあるよね。あれでも酔っちゃうんじゃない？車の乗っててさ、うん、まあ、電車とかでもそうだけどさ、こっちは止まってんだけどさ、うん、急にさ、隣がさ、あれあれって、わーって動いちゃったよみたいな。もう考えただけで今気持ち悪いもん。こうやってるだけで酔っちゃうんじゃない？いや、酔っちゃうかも本当に。だってもう本当に衝撃だったもんね、青山の。おしゃれショップでね。おしゃれショップで。見てて、あ、ダメだすぐ見せれたもんね、うん、すぐ捕まったもんね、倒れそうだったから、あ、ダメだっつってね、すぐ目閉じたもんな。かわいそう。そうなんだよ、同じ人いると思うな。まあ子供と一緒にね、サーフィンとかできたらね。いや、そうそう、だから子供たちはさ、結構ほら海とか好きだしさ、なんかツータンさ車酔いとかするけど、私から言わせてみたら全然しないっていうかさ、だったんな、プールでずっとさ、まあね、浮いてたりとかできる。プールはそんなにだってこう揺れがないじゃん。でも海とかでもさ、なんかこうウェーとかできるじゃん。とか遠足とかでさ、バスの中で友達と何々したとかさ、まあ、私遠足でしりとりしようとかって言われるのすごい地獄だったの。前の方のさ、いつもじゃん。前の方乗ってたし、もうしりとりしようとか言われても絶対やらないっつってそう、寝てた。だからもらいゲロしてる子いっぱいいた。あー、いるよね。エチケット袋も作ってた。作ってなかった。エチケット袋作るっていうのはなんか私子育てして初めて作ったんだけど。紙袋にさ、ビニールこう内側にさ、うん、いやだからさ、私トラちゃんがさ、エチケット袋をその持ってきてくださいってなってさ、うん、エチケット袋ってあの飛行機のやつだよなと思って。飛行機にあるじゃん、うん、ゴミ袋としてエチケット袋置いてあるじゃん、うんうん、あんなのどこで売ってんのと思って。エチケット袋、なんか紙袋とビニール袋で作るって言うんだけど、どういうことって言ったら分かってたもんね。好きだったもん、エチケット袋作るの。あの、初めての自分が作る二重構造をさ。何これって思ってたよ。あ、そうなんだ。なるほどねって思ってたもん、小学校の時に。こうすればいいんだって。あ、こう出した時に見えないようにしてるんだねって。でも普通のさ、バスはさ、うん、ビニールだけ置いてるじゃん。置いてあるね。ね、うん、でもあれもエチケット袋だけどさ。確かに。でもあれを見ただけで私気持ち悪いもん。そうそう、だから あの袋だけをあの袋の存在を、うん、だって、あ、ここに吐くんだと思った時点でなんかちょっと気持ち悪くなっちゃうっていうかさ申し訳ないけど、エチケット袋は作るの好きだったな。嘘、作ってあげなよ、いっぱい。いや、必要ないだろ日常で。わかんないじゃん、面白いね、うん、エチケット袋作ったことなかったな。作ってこいって言われたこともなかったな。いや、遠足の時はもう必ずでしょ。
だって遠足なんてバスで行かないもん、歩いてってたよ小学校とかは。そうなんだ。うん、ずっと曇ってんな今日曇りだからね。雨こそは降らないけど。50歳ぐらいになったらって言おうと思って言い始めたけど、もうすぐじゃん。あ、この人もうすぐだったと思って私はまだ10年以上あるけど、あ、ダメだと思って、ね、何50歳ぐらいになったら、私が50歳ぐらいになる頃だから、ともちゃんが60歳ぐらい、まだ元気じゃん、一応予定としては。時になんか2人で楽しめる何か見つけたらいいね。ん？なんだろうね。登山じゃない。無理だよ。丘も登れない私。登れるよ。高尾山であんなヒーヒー言ってんのに。でも本当に登山やってて、こんなご高齢の人が。まあそうなん、いるよね。なんかすごい、ああすごいなと思うよね。すごいよね。女の女性の方とかもさ、うん、それこそ夫婦で登ったりとかね。そうそう、登ってる人とかもいるからね。うん、もうちょっと気軽に楽しめるやつがいいんだけど登山はもうチャレンジじゃん。なんかわかんない、よく言うのはゴルフとかさ。ゴルフね、なんだろうな、何だったら一緒にできるかな。ゴルフも楽しいのは楽しいよね。いや、やってたら楽しいけどね。18ホールもいらないよそうね、半分でいいやって思っちゃう。4ホールぐらい、そうだね、頑張って半分でいいよね。上手じゃないからさ、途中で飽きちゃうもんね。なんか、あ、また打つのかみたいなさ走るしね。そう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 、待たせちゃ悪いと思ってね、うん、上手になると楽しいんだろうな。でも上手になるほどやろうとも思わないしな。だ、乗馬しよう、乗馬。乗馬、うん、乗馬、どう？いや、俺はだって乗馬できるかな。そうだよね、馬で走ってみたいな、私。へー、走ったことないから、馬で。あ、そう。うん、あるもんね、だってサーカス出てるもんね、モンゴルでね。乗馬ライセンス持ってるから。ライセンスあんの、あれ？俺は、あ、そう、ライセンス取って行ったんだよね。そうそうそう、取らなくてもよかったんだけど、もうその域に取った方がいいんじゃないですかって言われたから取った。一番下のね、ライセンスのね。そのライセンス。それもあれなんじゃない？多分あれ、うん、お金払ってないからもう。あ、更新みたいな、うん。なくなっちゃうかもしれないね。まあでもできることには変わりないね。障害物の練習までしたもんね。あの飛び越えたり？うん、飛び越えるぐらいまでやったんじゃないかな。それ何乗馬なの？あのほら競技用みたいなのあるじゃん。分かんないけど、そういう、まあ、なんかスラロームとかさ、やったよ。やりたい。私動物と触れ合いたい。喋らない動物と。もう人間はもういっぱいいっぱいだから、もううるさいから。目と目で会話するような。それこそもう
乗馬とかにハマったら、うん、千葉に住みたいなとか言い出すんじゃない馬買おうかなとかいやーなんかねいやそれこそさ千葉とかこういうちょっと離れてさなんか広いお家とさ広い庭あってさみたいなさそういいのはわかるよねそれはねいいのはわかるけどさ結局さその体がさ東京に行って仕事しなきゃいけないっていうのが、まあね、うんあるから結局疲れんじゃんと思うもんねそれなら海外住みたいしな体が東京に来なくていいならトラちゃんもねハワイから帰ってきたら自然とぶつかったらソーリーって言っちゃうねっつってで私も分かるとかマジで生意気すぎる面白いあいつハワイでそんなソーリー言ってねえだろと思ってさハマグリわあハマグリ美味しいよねでもハマグリって一瞬で終わっちゃうのに高いよねシラス、シラスだって美味しそう右側が海なんだねうんもう着くねもう着くね風強いじゃんうんほらでもほら雨止んだじゃん、うん、そうだねすごいでしょ道路濡れてんのに海側に確かにあそれじゃないその矢印自動車道線九十九里浜じゃない どうやって入ればいいんだろうえ今の道から入ればよかったね、うん、ちょっと太陽出てないほらうわいいじゃんすごいねこんなにすぐ砂浜に入ってくんだねめちゃめちゃいいじゃんうんねいいじゃんねわすごい海今度来る子供たち連れてあの波ちょっとしたボディーボードができるじゃんうわいいじゃんでも安易に冬連れてきても足だけ入りたいとか言いがちだから危険だよねうわここ太陽出てるじゃんいいじゃんどういう感じで止めたらいいんだろうね海を背にしたらね、うん、こうやってそうじゃない、うん、だよね、うん、でここ開けて、うん、で取れ、うん、うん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 、はい、すごいこの波結構ちゃんとした波いいよ入って入んない絶対に入んないトモみたいに出てきていいよって夏ならやるけど傘持って、うん、ハットかぶって、うん、あれ逆再生じゃないの違うよと全然出ていかないじゃんソングいかないバレたちょっと準備しますあ、いいよ、はい、入っててお腹すいたなうっ、寒い、あ、寒い絶対着ないとダメだよはぁ、あ早く家行こうちょっと待ってねエンジンかけとけばあ、抜けてるよあずっとじゃないいや、今じゃないちょっと待っててうんThank you.
けやばいよ今。ちょっと待って。超面白いよ。ちょっと待って。え、嘘です。全部上に。あー、おかしい。ここスケッチする。おかしい。寒い。ここの中にしっかり入っちゃいたいよね。あー、戻ってきたじゃん。よし。よし。ああ面白い。ちょっとしっかり乗っちゃっていい？はい。よいしょ。かわいい。ありがとう。ちょっと髪の毛ほんとやばいよ。ね、ずっと上にあるよ。ね、ああ、おかしい。すごい雨なんだけど。はい。いただきまーす。携帯ある？携帯。携帯あるよ。すげえ雨降ってきた。ダメじゃん。こん中しっかり座る？いい、大丈夫。うわ、雨雨がちょっと雨がすごいんだけど、父ちゃん。ちょっと、あれ女あれ女どこ行ったんだよ。ここにいますよ、あれ女が。すげえ雨降ってきたよ。食べてすぐ帰る。こんなはずじゃなかったんだけどな。あ、寒いし。でもお腹すいた。いただきまーす。うん、おいしい。おいしい。うん、すごい顔冷たいけどおいしい。うん、おいしい。焼いただけ。え、焼いただけ。俺もそれっぽく。それっぽく。いただきます。うん、お、うん、うまい。うん、うまいね。うん、もうなんだって全部機材の中入れてここ座るか。そうする。うん、あ、うん、隠しマヨネーズしてなかったの。これはしてるの。うん、あ、ほんとだ。あ、ダメだ。もうダメだ。中入ろう。うん、荷物どうする。ちょっと待って。うん、ダメだ、もう。うん、おいしいけど寒い。うん、寒いし、冷たいし。うん。もう手が終わっちゃう。向こう？向こうにする。うん。寒い。エンジンつけて。ちょっとここに置かせて。
あー、寒い。あー、手が冷たい。寒いよ。これ春先やるやつじゃない？そうだね。いや、冬の海はさ、澄んでてさ、綺麗だしさ。せめて明日だったね。かっこいいからさ。確かにね、コートもね、なんか海とコートみたいなね。お腹はおにぎり1個で、なんかまだシートベルトいいんだった。ちょっと、いやでもともちゃんの面白い髪の毛写真撮れたから。あれすごくない？なんか後ろに行っちゃうでもなく全部上に行くっていう。これちょっとねえ、お弁当作って2時間かけて生きてるのに。お弁当さ、こう、うん、冬の海でさ、うん、なんか食べたいなと思ってさ、うん、作ってくれたのに。台無しやね。いやこれはこれでいいじゃないですか。あーあー面白いね。食べようよ。じゃあ食べよう。せっかくだから。あ、いただきます。これちょっと卵サンド。いただきます。でも急に思い出話してもいい？え？お弁当といえばさ、うん、何かわかる？わかるよ。何？プロポーズって。そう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 。思い出すね。周り畑でね。周り畑でね、無言でパクパク食べたよね。人が多くてね。あの頃は卵焼き全然味しなかったけど、今は料理が上手になりました。美味しそうじゃん。うん、あ、うまい。うん、うん、ね、うん、うん。いや、外で食いたかったな。気持ちだけまだ開ける？いいよ、寒いだ。波の音感じて。美味しい。一瞬の太陽だったんだね、さっき。悔しい。だって波がそこそこのちゃんとした波やもん。これ半分にしてスパムすび食べようかな。あ、こっちの方が美味しい。いや、どっちも。でもこれを全部食べたらもうすべてお腹いっぱいになってしまう。ちっちゃい方でいいんだ。これいいね、うん、今度から子供と出かける時も。うん、でもスパムすびのスパム避けてくれっていう。結局おにぎりじゃねえかよっていうさ。で、なんか卵焼き挟んであるスパムすびあったんだけどさ、うん、で卵は置いといていいんだって。だから卵のお寿司のおにぎりみたいな。これ卵焼き挟んでもいいってことだね。うんうん、卵焼きは好きだからね、うちみんな。かっこいいやつ取りたかったな。全然髪の毛も逆上がっちゃって。面白かったよ。こんなことってあるんだと。すごいテンション上がった。うん、おいしい。うん、コーヒーは飲めない。飲めるよ。うん、うん、外でやって。うん、いいよ。うまくいかない方が思い出にはなるよね。そうだね。うん、おいしい。おいしいね。うん、
うーん、うわ、一番最初にくれる。トモちゃんって、もうトモちゃん自体が本当大型犬みたいだよね。なんかこうさ、山本さんも言ってたじゃん、今も水渡してさ、あ、こうって普通にするわけでもなくさ、飼い主飲んだかなって知らん。美味しい。クロスを制作。本当だ。コーヒーがあるからまだ。そこの前でやる。うん。ここの中でゴリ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 してみる。炊くの。炊くのはそこで。ゴリゴリだけしといてさ。ゆで卵食べる？食べる？うん、食べたい。まだ生えてる。どういうつもりでそれ言ってんのね。あー楽しいね。でもね、え、じゃあ文句言う女の子いっぱいいるんだろうね、こういうので。この時点で文句言うやつは来ないでしょ。全然雨降ってんじゃんとかさ、いるのかな。ここに来た時点で文句言わないでしょ。もう言ったところでみたいなね、うん、こっちの方が綺麗だ。いいよ別に。うん、うん、うまい。うん、卵おいしい。ちょっと茹ですぎたんだよ、黄身が。うん、おいしい。おいしいか。うまい。いいじゃん、なんかあれみたいじゃん、ウォーキングデッド。なんかこんな世の中にもなってもコーヒーを楽しむ時間は忘れない。コーヒーミルぐらいどっかにあったっていいでしょ、ウォーキングデッドの世界で。疲れないそれ。疲れるよ。あ、でも結構早い。思ったんだけど、火をお湯をこれで沸かさなきゃダメだ。なんでそんな。あ、そっか。これでできるんだ。そうか、そっか、そっか。え、持ってきてんの、あれ。何あるよ、これこれこれ、うん、あ、これがいらないのか。これいらない、この、あ、これが落とすやつか、フィルターみたいなやつはいらない、うん、あ、そっか、これがあるから。お、結構すごい早いじゃん。うん、早くやりゃいいっていう問題でもないんだね。前髪イラつくわ。イラつくわ、ちょっと待って。付き合う前だったら振ってるわ。気持ち悪いもんね。振ってるわって。だってこの隙間から見て楽しそうにゴリゴリしてんの気持ち悪いもん。確認すんなよ。まだ降ってんのかな。いや、降ってないよ。降ってないの。降ってるわ。でもさっきよりは降ってない。パチパチ言ってるから降ってない。
ます？ね、行こうか。うん。とりあえずこうゴリゴリやっといて、うん、外寒いな。ここで入れちゃったら次のやつゴリゴリしてくよ。うん。あれなんかあれなかった？ちっちゃい。この中にもうこれしか入ってない。ここにこう入るやつがある。入ってない。ダメだ。こっちだ、こっちじゃ。よかったじゃん、こっち持ってきといて。じゃこれで湯沸かしゃいいんだよ。え？これでお湯を沸かして、沸かして、うん、でここにコーヒー入れて、ここに入れて、ここね、うん、ここだっけ、下だよね。あれが沸かないことには、沸いた後に、沸いた後にこのコップにこれをやって、あそこからお湯をかける。コーヒーは、コーヒーはここに入れる。ここに入れる。ここにお湯かける。コーヒーはどこに入れる。ここ下、下、うん、下でしょ。だってこれコーヒー入ってる。うん、あ、ドリッパー粉を入れます。多めの一杯作って二人で分けよう。だ、水いっぱい入ってる。あれ入ってるよ。雨降ってないよ。え？雨降ってないよ。降りる？コーヒーできたらここ開けてさ、取った方がいい。飲もうか。うん。あれ持つとき何かで持たないと熱いんじゃない？
ごい、でも湯気出てきてる。よいしょ。全然コーヒーが落ちてこない、ね、ちょっとすごい、何カワウソ臭いんだけど。え、カワウソ臭いって何？カワウソの匂い嗅いだことないけど、なんか水族館のカワウソみたいな。海、全然落ちていかないじゃん。入れすぎなのか粉を。これこれいいの？そうでしょう。これ下なんじゃないのこれ。違うよ、だって写真の説明がそうだった。今だからフィルターで下ろしてくれてるってことでしょ。これちょっと置いていいよ。そうなん、うん、あ、出てきちゃった。あ、それじゃあ床に置けば。全然全然落ちてこないじゃん。ちょっと待って、これこれ違うんじゃない？どう？あ、違う。大好きだよ。いや、でも来てるもん。そうなの？来てる？そうだよ、ほらほら。こんな遅い？そうだよ、だからコーヒー落とすってことだもん。いや、そうだけどさ、そんな一滴一滴出ていく？冷めちゃうじゃん。こんな遅かったら。入れすぎたんじゃない？コーヒーを。そうかもね。やり直す？いや、いいよ、もう。ずっと待つ？もう。置いとく？うん。あとはもうほんと一口ぐらいで終わりじゃない。舐めるぐらいしか出てこない。中入っときな、寒いから。一緒に入っとこうよ。だってこれこう見たったってしょうがないじゃん。ここでもコーヒーできちゃってんじゃん、なんか。できてない。よいしょ。ほんと？うん、なんか車の人が来ては帰ってくんだよね、他の車が。なんだろうね、なんかこんなもんかみたいな感じなの。あ、お菓子食べたら今いいの、うん、やった、せっかくだから。何食べる？ともちゃんいる？カイロ貼る？え？カイロ貼りなよ。貼る？うん。俺は大丈夫だけど。全然落ちてこないじゃん。ぐるぐる混ぜたいぐらい。混ぜたいね。混ぜてみる？ちょっと。いい？いいよ。あっち。どれ？あ、私の方がいけるよ、ほら。いや、嘘ついたみたいになっちゃうじゃん、俺が。いや、あれだよ。ねえ。じゃ主婦はもう指、もう。いや、そういうことじゃなくて。やめてよ。ねえ。やめてよ、本当に。え、熱かった？
そんなに熱くなかったの？ひどいよ。何もうまくいってないよ今日。暑いけど違う、手冷たいから余計暑く感じるんだよ。落ちていかないもんね。ね、うん、でもさっきよりは落ちてるよ。めちゃめちゃ濃いコーヒーができるんじゃない。食べよ。あー、カツ。じゃあちょっとビックリマンチョコ。美味しいよね。座りね。座るのがいいじゃん。おいしい。春だったね。うん。3月がね。ん？3月がね。3月また寒いんじゃない？うん。寒い。もうコーヒー一口飲んで帰ろうよ。うん。欲しいも買って。うん。ちょっとトイレ寄って帰ろうか。うん。コーヒー飲む？コーヒーすらもいらなくなっちゃってんじゃん。お湯を飲みたいぐらいだね、うん、ちょっと減ってきたね、うん、別でお湯沸かす？ちょっと薄め。あれだね、でもコーヒーのさあのマシンのさ、うん、このさ、受け皿、うん、ちっちゃい受け皿がさ洗ったからどっか違うところに行ったんだろうね。ああ。ここ触っても全然温かくないもん。温めながら落とす。ああ、なるほどね、うん、でもこれ飲んじゃいなよ。飲もうよ、じゃあ一緒に、うん、ああ、かっこいい。腰どうしたの？みたいな。ロード・オブ・ザ・リングとかに出てきそうな。あのちっちゃいやつで。いただきます。え、そんなに苦いの？え？苦い！言います。香りは…鼻水好きな、うん、いいってなるよね。なんでこんなになっちゃった出てくるの遅いからだよ、詰まりすぎてんだよ。抽出しすぎたってこと、うん、水で割ったら、じゃあどうやってみよう。ちょっとイタリアーノだっけ。イタリアーノ、アメリカーノ。アメリカーノだっけ。アメリカーノ、水で割ったアイスティー。あ、いい、これだったらまあ、うんうんうん、あー、いいじゃん。でもまだ苦い。痛いよ。はあ、いいね。髪の毛ずるむけでしょ。それずるむけするしかないヘアスタイルしてんじゃん。あ、
うん、パリパリ。懐かしい、遠足を思い出すな。うん、証明したい。行くか。もしもあなたと会えずにいたら、私は何をしてたでしょうか。平凡だけど誰かを愛し、あなたの胸に寄り添い、ダララララ、慣れたそれだけで、命さえもいらないわ。だからお願い、そばに置いてね。今はあなたしか愛せない。この動画が面白いと思った方はグッドボタンとチャンネル登録お願いします。以上、ハローミキティチャンネルでした。